です。大変風が強くなってきて、もう誰か来ましたね。誰か来ました。インタビューしてみます。すいません。インタビューなんですけど、何してるんですか？台風止めっとよ。台風止めるんですか？台風止めっとよ。台風を止める方が来られてます。これ止まるんですか？これ3時間ぐらいちょっと待ってね。3時間待ってね。では3時間後にまた期待しましょう。以上、現場からです。